飛竜がいるってことは、僕らの迎えって聖号騎士なのかな。会ってみりゃわかるさ。北セントリア帝立修験学院所属、ユージオ上級修験士です。同じくキリトです。セントリア地域統括氷協会聖号騎士アリス・シンセシス・サーティです。アリス、君なのか。アリスなのか。アリス、ユージロ。言動には気をつけなさい。私にはお前たちの天命の7割までを奪う権利があります。次に許可なく触れようとしたら、その手を切り落とします。しかし天命を3割減らすつもりで撃ったのですが、その半分しか減っていない。身の裁きだけで受け流したのなら、上級修験士に任せられるだけの、あるいは殺人の大罪を犯すだけのことはあるというわけですか。あの騎士がお前の探してたアリスなんだな。うん。ならこの場は指示に従おう。罪人としてでもセントラルカセドラルに入れさえすれば少しは事情がわかるはずだ。立ってついてきなさい。上級修験士ユージオ、上級修験士キリト、そなたらを近畿上皇帝職の咎により捕縛連行し、審問の後処刑します。ティーズ、ロニエ、ダメだティーズ、来るんじゃない。騎士様、お願いがございます。先輩たちに剣をお返しする許可を、どうか。いいでしょう。ただし罪人に剣を帯びさせるわけにはいかない。これは私が預かります。会話をするなら1分間に限って許可します。ユージオ先輩、ごめんなさい。私のせいで、ごめんなさい。私が愚かなことをしたせいで。違うよ、違うんだ。ティーゼは悪くない。君は友達のために正しいことをしたんだ。こうなったのは全部僕のせいだ。ティーゼが謝ることなんて何もないんだ。今度は私がユージオ先輩を助けます。私頑張って、きっと聖号騎士になって先輩を助けに行きますから。だから待っててくださいね。きっとキリト先輩、これお弁当です。お腹が空いたら食べてください。ありがとう、ロニエ。時間です。離れなさい。